何してんの？お互い譲りっこしてるの？偉いね。後ろに行ったんだ。たーくん、たーくんかわいい。黒が気になっちゃったんだね。動いてた。入りたいよね、黒だってね。お姉ちゃん入ってるって。あ、でもたーくんも、向こうにいるたーくんもなんか気になってるって。なになにって。なになにそれなにって。お前らは仲いいんだな。あ、でも嫌がってる。嫌がってる。取れちゃった。たーくん。